皆さんこんにちは、カズキです。今日は天気がむしゃぶかもね。だってね、風が強かけみんなツコ肩骨気をつけなんばい。翔平です。もうだから噛んでんのかどうかがわかんない。噛んでないです。噛んでないですか、はい、噛んでない。甘噛みです。あ、噛んでんじゃん。でも噛んでんじゃん。見つけた。甘噛みです。噛んでんじゃん、はい、いや今日はすごい大事な日なんですけども、翔平君言った通り、なんと天気が最高。昨日は土砂降りというか、すごい雨で降ってたね。久しぶりに寒って感じだったんですけど、しかもこの3周年の生配信、そうですよ、あんな時間にピザとコーラ、ポテト、ナゲット食べるから、ガッツリ僕んでます。私もですでこれね、カズキの種あるあるなんですけど、オープニングむくんでる、エンディングスッキリがお決まりなんで、ダンスの力をね。いや、ほんとよ、これ前もあったよね、これこの感じ。なんだっけ、偽の笑い声聞こえるけど AD さんが一回無視していい。一回無視していい。前回さ、同じような状況あったよね、カズキの誕生日とか。あったあった。違う、新年会だ。そうそう、ビリビリ踊った時だね。そう、もうパンパン。その時も飲む、食う、深夜、朝来る、むくむ。もうレベルが深夜のレベル違ったら4時とかだったね。一切新年会したもんね、で今日はね、言うてすごい大事な動画ですから。はい、もうお待たせしましたと言わんばかりの動画です、これは。お待たせしましたと言わんばかりの動画日本語合ってるよね。うん、そう、お待たせしましたと言わんばかりの動画。お待たせしましたとは言わないんだ。言わんばかりだから、いや、言わないよね。偽 AD 笑ってるわ。今日スタッフの数えげつない。そう、さあ、ということでね、はい、笑ってる人は一旦置いといて、本日はお待たせしました、BE:FIRSTスマイルアゲンの踊ってみた。ごめんごめん、お待たせしましたって言っちゃうんだと言わんばかりの言わんばかりの裏側ですよ。裏側ね、裏側、はい、見ていただけましたでしょうか、本編は。いやー、大変だったね。いやーね、大変だったね。あ、そういうのできるタイプ、憶測で喋れるタイプで。今日は、5名ゲストの方がいらっしゃるんですけど、はい、まず、3名の方を呼びたいと思います。どうぞ。はい、来た。あー、ピンクマン来た。じゃあ、お名前をどうぞ。ピンクマン、アンリです。えい、クルミです。えい、ニキです。あ、いいね、なんかフレッシュだね。うん、いや、フレッシュよ。一切むくんでないもんね、むくみを知らないでしょ、まず。むくんでこないと、まずまずむくんでこない。カズキの種は、まずはむくんでこない。夜10時ぐらいからピザとコーラ食ったらこうなるよ。そうそう今度各家に送るね。送るわ。ニキは、この間ぶり、ブンブンバックぶり、ブンブンバックぶり。で、2人はね、Gラブで東京公演出てくれたぶりかな。だから今なんかクルクルクルとかやんないのがすごい違和感ある。いや、俺もなんか、そうですよ、私たち GRAVE で新メンバーのアンリです。はい、元気印何も知らない状態でリキがどう絡まれるか。じゃあこう来て、こう来て、こう来るか。あ、はい、何も知らないでしょ。何も知らないでしょ。何も知らないでしょ。じゃあ行ってみよう。はい、新メンバーのアンリです。あー、はい、すごい、ジャンピオンで可愛いんだよね。そしてくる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 、くるみです。そっちだ。あー、ちょっとはしょってる。はしょってる。くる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 。あ、そっちの中で、はい、チャンスは1回です。チャンス1回。そして初挑戦、RIKI リキ。待って待って、これどっかでやったことあるな、これでも最後もうなんかほぼほぼハンバーグしてるみたいな。さあ、ということでこの3人はね、はい、なぜこの3人かと言いますと、はい、BE:FIRSTこのスマイルアゲンシットキングスが振り付けしたんですけど、はい、もう実際にその時、アシスタントとして本人役をやってくれたので振りは完璧です。ふざけんなよ。お、また俺ゼロじゃねえかよ。大丈夫、まだ2人いるから。やりやがったら2人知らないかもしれない。まずは踊れる3人を連れてきました。なるほど、なるほどね、はい、そしてですね、はいはいはい、まあライブでは告知したのでね、はい、知ってる方も多いし、はい、踊ってみた見た方はいるのは分かってると思うんですけども、はい、今回なんと、2人に来てもらいました、はい、あ、BE:FIRSTのメンバーが登場するんですか。でしょう。おー、でしょう。イケメンが来るんですね。あー、イケメンが来るのは間違いないですよ。ということで出てきてもらいましょうか、はい、それではどうぞー。やるだったら歌詞覚えてそして怒
怒られろ。今日はシットキングスが作ったスマイルアゲインということでね。そうですよ、ザカラクタじゃないと呼ばないから。一応ね、名前をどうぞ。はい、パッションパッション、こんにちは、ショーチでーす。よろしくお願いします。うわ、絶対順番でくださったね。ごめんごめんごめん、いけ。はい、大栗、中栗、大栗でーす。はい、みんな持ってるんだ。シットキングスのメンバー2人にも来てもらいましたが、ノッポー、はい、ノッポーはね、タイミングがなかった。リキが候補出したんだけど、うん、やっぱ4人が合うタイミングがなく、なね、その3人が合うのがベストでした。そうです。さあ、ということでね、このメンバーで BE:FIRST のマイラーゲーを踊ってみたをこれからやっていこうと思うんですけども、うん、今のところ6対1なのよ。6対1、うん、振り知ってんのか。あ、そうね、振り作ってるからね。もうだから30分ぐらいで終わるでしょ。ふざけんなよ。言うてシットキングスあんま頼りにならない、うん、自分が作ったとかはもちろん大丈夫、うん、あ、なるほどね。そう、ちなみにだけど分けて作った。そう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 だね。俺がサビの前半、うん、はいはいはい、で、おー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 おぐり、うん、正直は作ってないんです。作ったよ、2番の2番2番の2番作ったよ。みんな空き時間にこうご飯作ったよ。楽しみだよ、休憩して。今日アボドミシッシングママじゃねえ。リハ中に麻婆豆腐やめてくれ。庄司くんは2番の B メロ、うん、あのゴローンって寝っ転がる、はいはいはい、見た見た見た、レオが真ん中に。あれマジでこれ多分庄司だろうなと思ったとこだった。あ、でしょ、あのこのさ、これでしょ。あ、そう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 、あれなんか休みの日に思いついたのかな。あのちょっとズンの飯尾さん的な。倒れたついでに湯に倒れる。ゴロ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 。で、3人はさっき言ったけど、その時アシスタントしてくれたんですけど、うん、大事なのが今回の配役です。はい、じゃあちょっと言っていただこうかな。はい、はい、マナトです。お、マナト。マナト。シュートくんです。シュート。レオくんです。レオ。ショータです。ショータ。リュウヘイ。リュウヘイ。リョウキです。リョウキ。ジュノンです。イエー。リュウヘイ。これ一個謝んなきゃいけないことがある。はい、リキに対して謝らなきゃいけない。あ、違うんだ。そうなんです、ジュノン奪いました。あ、すみません。奪われジュノン。奪われジュノン。奪われジュノン。だからもう2人に関してはマジであの時やってたことをまんまやるだけでしょ。はい、あれ前に作って制作してたのっていつぐらい。2月か3月ぐらい。あ、じゃあ、うん、覚えてる。やったすごいね、マジで。メモリーが何 OS 何。俺らなんか iCloud に入れないともう無理じゃん。無理無理無理。iCloud からのダウンロード。iCloud の暗証番号すら忘れてる。だからちょっと意外に作ったとはいえ、はい、4人で作ってるからなおさら分かんないところもある。うん、しかもさ、本番を別に踊ってるわけじゃないもん、ね。もちろんもちろんもちろん。うわ、そう。だ、今日はちょっとね、しっかり思い出して、はい、ちょっとかましてやろうぜ、みんなで。エンジン組もうじゃん。よっしゃ。もうそのテンションでいけないの俺。じゃあ、行くぞ。あの時を思い出せ。あの時がないのよ。あの時を思い出せ。あの時がないんだけど、みんなで頑張った。はい、あの春、うん、春スマイルアゲン、うん、大ヒットを祈願してる。違う、もうしてる。してるよ、してるよ、してるよ。大ヒットを祝して、はい、今日は俺らが踊るんだ。はい、行くぞ。はい、スマイルアゲン、ありがとう。全員スマイルアゲン。全員怒られろ。さあ、ということでリハーサルに行きます。はい、せーの、カズキのチャレンジ。逆だ。完璧って今言おうと思った。言おうと思った。あ、ちょっとさ、ほら、シットキングスチャンス。あ、シットキングスチャンスやる。ここ、今、いつも立ち位置変わってんの。待ってない待ってない。俺が今、ノッポ不在のシットキングス。うん、俺入るじゃん。うん、めっちゃバランスいい。まあそうね、バランスはいい。でもシルエットだけ見た時にシットキングスじゃないみたいな。そうだね。この中だとノッポ抜いたら一番大きいの。え、でも俺とオグリお前のシントなんだよ。2番目でしょ今。うんうん、1番になる。うん、そっか、俺が一番下じゃなくなるの。そう、俺が一番下なの。年齢が一番上で一番下なの。新メンバーさ、一番年齢上ってやめてもらっていい。やばい、どんどん上の人増えてくる。伸びしろがあるやつ。そうそうそう、もう伸びしろいっぱいいっぱい。やばいやばい、ポップ打ってるやついる。ポップ打ってるやつ。もうポップ打ってるやついる。あ、そうです、失礼します。あ、そうなってんだ。1、2、3、4、5、6、7、8、
8、1、2、俺合ってるこれ。合ってる合ってる合ってる。しんどでも、りょうき全然文句言ってなかったね。うん、いや、言わないで言わないで大変、リハの時に俺ら作ってる段階でもう大変だねって言ったけど、うん、もう彼はそんなにスッとで、翔平くんからワーンが起きたで、そのまま立ち上がって歩く、はい、行き過ぎ、行き過ぎ、行き過ぎりょうき出ますかこのままで囲む庄司君が龍平だね。そう。より怖がらしを。急に何？今ちょっとやってるから。それ怖いです。それ今ちょっと。いやいやいや全然違うと思う。先生ロックかけてる。リクシーやってんじゃねえよ。あれリクシーです。もっとやってるわ。SNS。ミスイン。何だね。ミスイン。ミスイン。ミスイン。丸作ったのこれ。こうなってる。じゃあこう。さあ。ピーで右手上げて、イエーイ。なんかこの丸の一個ピースが外れるみたいな。外れる。で、これで翔平めっちゃいい状態で。いや、俺あの映像見たけど、リョッキー最後の最後まで粘ってきてるよ。そうそう。頑張って、その真ん中から俺と同じくらいまで抜けないといけない。俺の心理。だから俺と翔平の間を抜けていく。はい。落とすこの。おお、すごいね。落とすこの綺麗ないただいていいの。え、綺麗でいただいちゃっていい？あ、モザイクかけてる。おい、じゃあ違うってやめや。理想はラッセンで、オーはラッセン。オーはラッセン。そう。で、中華の、うん、何度でも、アタック。何度でも、何度でも、何度でも、まだ終わらせない。へえ、よまねねせんべいへ。君は聞こえ。もうさすが。お前だ。いやもうでもサビよ。おお早い。早いよ。一回ちょっと音でやってみよう。いや。振られた。早送りになるやつだ。早送り。あ今これやってやってやって。あ、ていうか、こういうのでの初めてか。初めてか。あ、そうか。ようこそ。あ、誘ってみた。そうだ。え？そうだ。そうなの。やっと、あの、さっきの唯一の、あの、残ってた。っていうか、今聞いた？すっごい先輩さんですね。え？嘘？あ、私やってるから。やってるから、私。正直、過去に出た動画はこちらに、ぜひご覧ください。こちらにね。基本女子。こんなところで急にイエーイ。ほら、もっと言ってよ。確かに初なんだって。初なんだどっかすんかい。小指、薬指、ほっぺたに優しく触ってる。あっけーしたら、トントン涙に口づけをトントン、はい、したら、右、左にすくゆうべしたら、か、えん、あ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 、はい、あ、か
カッカカッカ左あ来ましたら左右って乗りながらニコちゃんマークカッだけど眉毛眉毛じゃないか目口そしたら口書くときに閉じてこっちにパッそしたら小指からくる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 で、あっげー左手でどけるで、グンってやりながらこの手のひらをペタッシャーで、トンとが、恋した君は綺麗はいはい今日取れるかわからないいやでも俺いつものビーバーのサビより簡単だと思うだいぶそれは自分から出てるからそうなのか激しくないそう激しくないのがむずいあなるほどねおおよしよし奥に先生教えれますかおもちろんもちろんお願いします繰り返し多いけどスキルフルよいやもうそうよだってあれ超北陸のインスタでやってるのもやってるでしょそうだよ北陸のインスタでやってるのはいそれでもねおおおおおおおやつ君がいいねが来たらこっち回し胸きます回します頭の上もありますもう一回回ります回ります回りますはいこれアーティストの振り付けって分かるダンスキャップじゃないですか面白くないこう回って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 そうそうそう面白い覚えやすいでしょこれにじゃないでしょ今なんだおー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 悩む悩む悩む心持ちっぽいからねそうそうそうよくないよくないよくないでもなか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 いかないそういうこと広島の方はめっちゃ言ってたよ言ってた言ってた広島の方は心持ちめっちゃやっぱ心持ちはとりあえず見るし見るだけでしょいやもっと行かないといるそうだよ4月14日15日、広島ブルーライブにてヒットキングスの踊ってぽ開催しまーすすごいよくワークショップもやりますおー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 かかぜにあ、違う違う違う風にそう風にはい、なんだけど、これは人によってこっちに行くときはほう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 したら、揺れた揺れた今度手がおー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 もう出た足別々にやめたただだった、ただだった、たんたんここだけあ、これ普通やねあう、うん、あう、いあう、あう、むずいおー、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 あー、ちょっと待って、癖逆だそうだ
言って、料理の気持ちとしても勝ってこう行きたいんだけど、これが、グーンって、あ、なるほどなるほど、君は綺麗だ、じゃんじゃん、シュンだ、テテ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 テゲットか、こうタップタップやったじゃん。それでしょ、うん、それいいんだ、違う用じゃない。月の方は、たぶん一緒か、テテテテン、えっとね、テテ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 そのまま、そう、これをやらないから、そのまま、テンションに、シュッ、それがかかる、そのまま、クロスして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 、クまだあ、また、また名前を切腹の意味そうだけど、あの、武士の心を忘れてるでも、剣道上がらなまた名前を呼んでちょっとなんか、プンってやる感じでまた名前を呼んで右、左、その人はこっちからで、で、ブンかってやってよってフロアとあるおいこれ、これだけ言ってないじゃん、目的にさ、入れなくてもよかったじゃん。ドーンドーンドーンがあるんです。強めのドーンドーン。だとしたら起き上がってきてドーンドーンドーンだけどね。これはもう7人分の動きをみんなで今やってます。あの顔がすっきりしてきました。ほらちょっと一回カズ来て、ね、ほら顔がすっきりしてきたすてきだね。確かにちょっと汗かいただけで。ここで君は綺麗だ、君しか見えない、他には何、教えて頑張ってこう。なんかこの辺さ。で、ちょっと広がる。これでね、ズームしてんだよね。そう。君しか見えない。そう。これ素晴らしいよね。誰かこれぐらい見てるから。そう。さっき引きで見た。こうやって見たから、これでズームしたら、こうやって見た。だから、ビーバーが持ってるレンズはもう、こんなや。やばい。そう、月見れる。あの、記者会見のガチの。ガチの。これさ、こう来たら、こう折りたたんでいく感じ。そうっすよ。あ、はいはいはい。さすが。乗せ方下手か。右足出して。他のものは見えちゃった。こうズームしてみて、おーっ
違う人だ、こっちだ。分かる、あの寄りすぎた時って分かる。恋は盲目って言いますからね。はい、さすが下手なのよ。やっ入ってこいよ。これでちょっと翔平君右に飛んでる。はいはい、これあの力みたいに今言って首入れる感じ、ちょっと一回やってもらって、もうちょこちょこ持ってもらっていいですか。こういう感じですか。おお、すごい綺麗ね。これで、ね、これこんなやつ。あ、これなの。飛んで。よよよ。続いてはいた。そっちだった。他人の振りだったら怒られてる。ワン。おぉ、ラストゲロ、ラストゲロ、ラストゲロ、早いね。おじちゃん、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 どこから来たのかな、おじちゃん、おじちゃんの行く先が分からないっすよ。あ、なるほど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 、誰かいないかな。じゃあ、もうちょっとパンツ上げるか。スマホ近いな、近いな、入っちゃう、入っちゃう。もうちょっと、もうちょっと離そう、もうちょっと離そう。これ、その場だった。何の確認もいらなかった。何もしなくていい、何もしなくていいですわ。俺分かってるよ。でかいやつすぐ分かる。進んじゃった。あ、そうか、あ、そうだ、そう、スマーアゲーな。あ、そうだ、
柿の種、かずきの種。完成。はいはいはい。やあやからもう衣装に着替えて、はい、たくさん練習して、はい、撮っていこうかなと思うんですが、いやでもすごい気持ちいいね。気持ちいい。うん。でもやっぱ今回特に構成こだわって、うん、だからやっぱり体感して中に入ってやるのを始めたからさ、うん、やってみるとむずいね。そうだからさっきチームワーク超大事。さっき大栗と話したけど、振りを作るのはさ、わりかしさ頑張って見た場合に3時間とか3、4時間いけるじゃん。まあ振り自体を振り自体を、ただそれ構成に時間かかるよね。こういうのあの歌割りのタイミングに合わせてちょうどいいとこにこの人を持っていきたいっていうのを、うん、自分のやりたい構成と両立させようとすると、うん、むずいよね。難しい。あとさ、両立させようとしてちょっと頑張ってもらえますかっていう、ちょっと無茶をお願いしようと。歌いながらいけるっていう。歌いながらやる俺ら。あ、いっちゃう、いっちゃう今回、うん、歌えるいけるいける。そうなの、ラップで笑ってということでね、この後衣装に着替えて、衣装も一応ね、はい、MV のあの感じの雰囲気で、はい、寄せて持ってきてくださいっていう感じ言ったんで、はい、まあ、僕ら含めどんな感じになるか、はい、お楽しみに。じゃあちょっとジャンプしましょうか。あ、いいですね。ジャンプして着替えようか。はい、正直、はい、ちゃんとついてきてよ。 OK、 それでは着替えていきます。せーの、カズキのカレー。せーの、カズキの誰。あー、来たよ。手羽立っちゃってるから、すっごい、あの1月に買ったのよこれ。でもあの一番注目すべきはこの方だから、はいはいはい、頭見てください。おダーン。ただ衣装がちょっとやっぱコロノチっぽいよね。どう、そうサテンっぽい、なんかこうちょっとサテンっぽいさ。確かに俺が入ってた。ジョージ君ちょっと包みすぎかな。今おじさんみたいな言っちゃって大丈夫そう。大丈夫だよ、踊ったら全然大丈夫。これ水色、グレーじゃなくて、あのさやかちゃんに何言われたの。それずいぶんグレーじゃないって。さあ、ということで実際踊ってみたをね、はい、やりましょう、はい、ちょっとあの細かく練習しながらやっていきたいと思います、はい、いいね。Thank you.
さあ、というわけで無事に終わりました。いや汗かいたかいた。かいたよ。ガンガンに部屋冷やしてても、うん、基本的にはダンスって汗かくんですね。うん、やっぱり、ね、やっぱ体を使いますね。うん、どうだった、オグリン初踊ってみた参加。ドキドキするね、これ。これをさ、まだいい方じゃん、今日は。うん、俺知ってるから。知ってるからね。そう。いや、これゼロよ。すげえよ。ほんと小林くん。ほんとね、今度逆やらしてみたい。いや、俺だけが知ってて。あ、なるほど。うん、知らないやつ。多分、俺と庄司くんが迷惑かかる。このメンバーだった、多分。間違いない。僕は素晴らしい。うん、庄司くんも女子ぶりしかやってなかった。そうだよね。男庄司を見せれましたか。男庄司を見せれたんじゃないでしょうか。でも途中でボブのお姉さん。いや、お姉さんじゃない。おばさん。ボブバーが出てきた。はい、ということでね。3人もありがとうございました。もうやっぱ3人はバッチリよ。リキとかジュノンの場所を奪われたと言いつつも、うん、全然間違いないし、そうよ、もう完璧です。うんうん、ということでね、はい、皆さん散々散々スマイルアゲイン踊ってくださいと言ってくださった方が多かったんですけど、別にやりたくなかったわけではなくね、はい、できなかったのよ。でしかもやっぱ今回は失禁振り付けということで、はい、できるだけシットキングスメンバーに来てほしいっていうのもあったんで、うん、ちょっと遅くなっちゃいましたけども、はい、その分たくさん見て裏側も本編も見てください。見て、はい、はい、ということで BE:FIRST はね、はい、これからもいろいろ楽しみですし、俺らラジオでもね、はい、一緒にねコラボしたりとかしましたし、はい、また出勤なりそれぞれで振り付けとかできる時を楽しみにしております。なんかシットキングさんから、あ、ごめんなさい、シットキングからなんで単数系なんだ、9月14日、15日、広島広島なんで広島に言ってたの。9月からね、はい、10月にかけて7都市を回る全国ダンスライブツアー、はい、そしてライブハウス規模のね、はい、ツアー、オドピポというのをシットキングス4人で、そしてバンドを引き連れてやりたいと思っております。はい、本当にライブハウスと武道館は別物。そうなんですよ、内容がもう全く別で、はい、まあ、距離感も全く別ですし、ライブハウスはやっぱ近いじゃん。なんでもライブハウスツアー絶対来てください。見たことない人は特に来てください。ごめん、ちなみにね、広島10月だった。なんで広島だけ知ってんのって思ったら、うん、10月の14、15日。10月の14、15ですか。はい、ということで、はい、ご覧いただきありがとうございました。失禁の2人、そしてお三方ありがとうございました。ということで、この動画が良かったよと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それではまた次回の動画で会いましょう。せーの、カーテキュー。カー、音割れんのよ、もうびっくりするし。ダメダメ、音量調整しといてね。